ぱり自分の体で作った血液を入れれば、うん、体に悪いはずがない。お口開けてください。口元美穂かおりです。はい、どうも皆さんこんばんは、若林です。どうもお久しぶりです。元気やな。はい、まあぼちぼちって感じですかね。はい、よろしゅうございます。はい、はい、今日は、はい、CM コーナー。なんか最近この間の、はいはい、バカに刺されたわ。最近サスケ多いですね。サスケ多い。ヨッシーにも天敵刺された。あ、ほんまですか。あ、なるほど。サスケ多いな。サスケなぁ。サスケ多いけど、はい、とりあえず、はい、血抜こうかなと思ってます。おー、なんで血抜くの会社で。月平ですか。はい、なんて言っても分かんないですよ。そうですよ、分かれへんよ。ちゃんと分かるようです。なんで会社で血抜くことあるんって思うやろ。血抜きます。これって僕あんま知らないですけど、うん、その会社はどれぐらいの。いや、あんまりやってないと思うな。やっぱりこれ自費とかをちゃんと提供できるぐらい整ってるところでないと取り入れてはれへんと思う。まあそうですよね。あんまり僕もメインとかないとか、あんまり知らない。自分の血取って自分の血から膜を作るのよ。これ再生療法の一つやんだけど、自分の血の膜を作って抜いた歯抜いたりしたら穴ほぼ開くやんか。そういうところに埋めたりとかして組織を回復させるのに、自分のやからすごい安全やろ。異物じゃないもの。そうやな。だから安定するの、傷が治るの早かったりとか、骨ができやすかったりとかっていうのがあるから使ったりするよ。特製の絆創膏を作るみたいなイメージですよね。そうやな、うん、その言い方わかりやすいやん。おはい、では血を取っていきましょう。はい、ちょっとまず浮き上がらせますよ。そこです。ちょっとブッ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 してます。緊張する。ちょっと巻きます。ではでは、はい、じゃあね、巻いていきます。失礼いたします。お願いします。カット面を上にし、呼んでるよ。呼んでる、呼んでる。あー、君か。君か。声の主は君か。取ってあげるからね。緊張すんねんな。行きます。あー、行くよー。行くよ。打たれる方怖い言うてへんのに。やめてや。はい、来た。はい、来てました。はい、来てる来てる来てる。はい、よいしょ。さすが。やっぱ持ってんな。血圧低いから。あんま押してない先生か。なんで止まったよ。ちょっと血圧が低いな。どうしよう。ヨッシーの手か。これでいこうか。そんなことある？ちょっと抜きましょうか。これでやってくれる。はい。なんか圧こんだけ少なかったな。マジか。うわ、なるほど。苦手やねんな、この。はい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 。何度でも血管は勝つねんけど。え、でも二の前になりません。せやな、せやな、出へんな。いつも出へんもんな。いつも止まんもんな。あ、そうなんですよ。そう、いつもこの味。そうそう。いや、もうちょっとさせる。もうちょっと出るけど。よし、やってもらっても一本取れへんもんな。もうこれぐらいまでやんな。一本。先生やりましょう。選手交代。誰がどう見ても。いけますよね。血圧も大丈夫です。血圧もね。いや、ちょっと慎重に。慎重にね。丁寧にね。そう。丁寧にしてください。ということでございます。では、お願いいたします。これでいい。いつもどっち？いつもこれで、まあこっちで行きましょうか。献血とかでもこっちで取られます？献血取ってやる。上手い人がそうやってもらってます。取るやもんな、献血する人は。はい、失礼します。よいしょ。あ、じゃあ小池先生ちょっとお願いをしてもいいですか？行きますか？はい。すごい。レベルレベル。よしよし。OK OK OK。すごい出るな。めっちゃ出ますね。お、すげえ。これどこで止まる？
ましょうか。止まる。もちもち止め。止めましょうか。止めましょうか。はい。はい、グッドを下げててください。素晴らしい。はい。気が付けましたよ。分かれへんな。服を増やす。みんな黒い服を着てるから。はい、分かった。気が取れました。取れた。はい。緊張感、はいはいはい、リガップ気をつけてください。はい、こいつを遠心分離にかけたい。でシュッと、何やってんの。さあ、遠心分離機ですよ。はい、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 ガッチャンコ。これで15分ぐらいやな。じゃあちょっと15分やってきます。待っててね。終わったでー、止まったでー。よし、出して。いいやん、こんな感じ。おー、中身見せてあげた方がいいですよな。プルプルという、はい、いいよ。プルプル何と何に分かれてますか、先生。これですか、結晶と結成です。うん、結晶と結成に分かれてるそうですよ。下が血の赤い部分。そう、血って赤いです。はい、ここ。プルプルプル。おー。プルプルです。エナジードリンク味のグミみたいな。切らなあかんねや、切らなあ。切らなあかんね。ハサミをプルプルしてるでしょ。プルプルしてるよ。プルプルしてるけど、わかるかな。気持ち悪い。あ、そうか、これ。ヨッシーの血やん。僕のなんで、全然。せやんね。自分のやもんね。どっか入れて帰る。せっかくやから、傷があったら覆っといたらな。そうですね。な、いいねんけど、元気やからな。元気なんでね。元気やからな。歯も抜いてへんしな。はい。はい。開けましょう。行ってください。運命の今日。このピクミンを切って。おお、これが、おプルプルの正体です。プルプルの正体です。これを、抜いた歯の穴の中に入れます。そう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 、ほんまに歯が治るよね、傷。はい、これ折りたたんで、大事に大事にね、折りたたんで、傷、絆創膏治ってないのに剥がしかけたことがないですか。傷治ってないのに、あの、膝とかすりむいた後に、うん、せっかちゃうから早いこと絆創膏取って、白いブチブチになってません。まだ治ってへんのに、ああ、ブニブニに。それがこれです。あのプルプルが水分取ると、もうこんなちょっと干からびた、干からびたクリオネみたいな。かわいい。でもこれは僕専用の傘だ。そうだよね、他の人に使わないでください、ね、うん、そうっていう感じですね。まあ、結構少ないね。あんだけ血取ったけど、出来上がるの、うん、そうなんですよ、ね、結構もうわずかですよね。肛門、うん、の歯に対して試験管1回だかな。まあ絶対いるよね。だから1本取れれば十分、うん、そうですね、うん、もう一番僕これが理にかなってると思うんですよ、治すのに、うんうんうん、自分の体のもんやし、うんうん、いろんなこう血を止めるためのお薬とか材料とかあるけども、うん、やっぱり自分の体で作った血液を入れれば、うん、体に悪いはずがない。だから自分にとってもう自分の体のもんで一部で作ってるんで、うん、すごいおすすめ。おすすめですね。だから外科的なことするとき、まあ、インプラント打つとかでもそんなときも使えたりもするし、歯周病の治療で外科的に歯茎めくって言ってするときとかにも活用できたりします。はい、ぜひぜひ皆さんもお試しあれ。採血はね、ちょっと怖いかもしれないですけど、まあまあまあ、でも全然大丈夫です。全然大丈夫です。もうなんてこともない。はい、なのでぜひぜひお試しあれ。はい、チャンネル登録お願いします。お願いします。高評価ボタンもよろしくです。よろしくです。またでーす。またです。バイバーイ。